はい、バットレトロゲームチャンネルです。今日も決意教習を受けたいと思います。お、またベテラン教官ですね。で、適当にはしてるんですけどね。また本郷刑事さんです。私が教官の本郷刑事だ。また本郷刑事さんと内沢栄吉さんしか教習受けてない。そろそろ路上駐車、路上じゃない、駐車とかしなきゃいけない。方向転換とか。ちょっと長いかなって感じがします。あ、終わりか、早い。おはよう。教習を始めるぞ。シートベルトを忘れるな。よし、車を出せ。合図を出せ。左右の安全を確認しろ。でもここの教習所、先生が5人しかいないんですよ。少数精鋭ですね。生徒の数全然生徒集められないですよね。もう少数精鋭で、今節丁寧右折。ちょっと分かんなくなりました。一時停止して安全確認をしろ。オートマでも何やってるか分かんなくなってますから。ちゃんと遮断機の降りる踏切がある。金をかけてる教習所でもあります。次を左折しろ。踏みかけすの忘れちゃった。で、安全確認。あ、で、また左折。巻き込みに注意しろ。合図を出し忘れたぞ。ああ、次を右折しろ。すぐ消えちゃう。アクセルペダルをゆっくり踏め。で、左行って。で、これも右折回数。よし、車を出せ。はい、まあ、10キロくらいで外が走ってりゃ。合格でしょ。合格っていうか、まあ簡単だと思う。減速して一時停止しろ。ちゃんと安全。ここは一時停止だぞ。一時停止してるんですけどね、多分これでもうかなりの減点だと思います。全然左右見えないところから安全確認しても意味ないんですけど、このゲームの場合はちょっとあのケースだとちょっとダメです。許してくれないみたいな。次を右折しろ。またこう曲がんなきゃいけないのか。次を左折しろ。次を左折して左右の安全を確認しろ。でもこの辺で全然停止線より手前ですけど、またこの辺で安全確認した方がいい気もするんです。次を右折しろ。で、ここいつも怒られるんですよね。センターラインを越えてるって。上り坂の途中に停車しろ。よし、停車しろ。坂道発進をするぞ。で、まあちょっとアクセルを踏みながら、アクセルペダルをゆっくり踏め。四角いボタンを押す。今の場合だと四角ボタンを押すとハンドブレーキが解除する。とりあえず降りよしとしよう。停止線でちゃんと止まれよ。左右の安全を確認しろ。ハンドブレーキをロス状態になるんで。で、
ギアを変えて、合図は出し忘れる。そのまままっすぐだ。次を右折しろ。ゆっくりと右に寄せるんだぞ。そこの車庫に駐車しろ。か。ハンドブレーキを引くんだぞ。今日は頑張ったみたいだな。文句なし。85点だったぞ。文句なしって言って80点だよ。あ、95点。すげえ、今のとこ全部一発でいってるな。最初やった時はなかなか、結構2、3回やり直してやってたんですけど。やっぱオートマは楽ですね。マニュアルやっぱ結構やってましたからね。結構やり直してましたから。お疲れ様でした。といったところでご視聴ありがとうございました。